ねえ、これって誰なのかな？ごめんなさい、マオリの大切な記憶を取り上げてしまったの。私は一度眠るとその日の記憶を失ってしまう。だから日記を残して明日の自分につなげてる。付き合ってもらえませんか？日野の毎日をとにかく楽しいものにしたいんだ。マオリが覚えていられなくても？そう決めたから。誰ですか？少しでいい。思い出を作れない私に恋愛感情なんて許されるはずがないのに。トールに大切な人ができてよかった。どこにも行かないでね。僕はずっと日野のそばにいるから。でも私たちの恋は失われる運命だった。私は何も知らなかった。彼との恋が消えた本当の理由を忘れたくないよ。今夜、世界からこの恋が消えても、君のためにできることはそれだけだった。